はい、安嶋教授です。いや、そのね、あの羊をね、口で数えながら寝ようとしたら何匹目になるのかでリタイアしました。ほんと参戦したね。全然参戦したって思ってる。いや、やってみてよとは言わない。あの、マジでね、やめた方がいい。気持ち悪くなった。さっきね、まあね、水取りに行ったんです。水の取りに行った時もね、500から言おうとしたの451って言いそうになったし、まず450で止まっちゃったって声が。だから本当にね、ダメ。頭おかしくなって、今もね、ふわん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 っていう、なんだろうな、あれだ、あのマリオの海の中に入ってる音楽がずっと頭の中で流れてる感じ。てーてーてーてるるるるるやつがね、でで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 、でやめます。あ、動画はやめませんけど。あー、もうやばい。喉も痛いしさ、いや痛くはないけど、もう疲れた。喉疲れ垂れたからさ、本当にさ、もうイライラしちゃう。いや、しないけどさ、全然イライラしないけど、イライラしませんけど、レラン、レラン。でででででで。本当に頭おかしくなった。もうみんなね、やんないでね。うん、羊がうぜんだよな。数字数えたらさ、まあ1000はギリギリいくと思うんだよ。1000いってもうんちブリブリって言い始めると思うんだけどさ、やだ、もうもうやだ、やだ、いやね、いや、まあこれはいつもの感じですけど、あー、もうね、皆さんも羊を数えるときに口に出して数えたって寝れません。残念でした。頭の中で考えましょう。多分誰かやってんだよな。まあいいんだよ。そんなね、もう見ない。俺が作ったんだよ。こんなね、もう頭おかしくなりかけてさ。それなのに人と被ってからパクリだって言われて、ふざけたんじゃねえよって話だからさ。本当に俺がね、25分のね、人生のね、すごいね、限りなく大切な時間をね、投じたわけですよ。なのにそれパクリ、おーつーとか言われたらさ、もう。腹立っちゃうよね。でも今まあ腹足りの前借りしてるわ。なんか鎌富のみたいなね、鎌足りの前借りみたいな感じですけど、鎌足りを前借りってどういうことなんだろうね。まあ今ね、今のうちに怒っとくわね、言われそうだから。誰か絶対言ってるもん。羊数える、口に出して、羊、羊のショーン、羊のショーン、羊の日、羊を数える方法って、お前口持ってねえのかよ。書いてるじゃねえかよ。誰かやってるじゃねえかよ。もう
中村雄一がひたすら羊を数えるってどういうことだよ。羊を数える、声に出して、もうなんか声優がやってんだけど、もう俺のあの努力が水の泡だ。声優がやってんのずるすぎだろそれよ。あ、でもいいのか、ベクトルが違うもんな。これは中村雄一さんが、雄一、まあ、名前読めない、ゆうかずさんかな、わかんないな、まあ、この人が数えることによって、あ、数えてる、寝やすい、寝れちゃうっていうのじゃん。俺は口に出して寝れるのかって検証だから、セフセフのふーね、セフセフのせー、あー、うんうん、うん、ダメだ、センターをパンチするっていうなんかやろうと思って、お、口に出して基地に抱いて、もうタイピングもできない、口に出したって、それはそれでやばいだろ、それは口に出して、寝る、寝れる、ら抜き表現とか言ってくんねよお前よ。でも大丈夫かな、いや100匹なのにさ、全然500匹数えたんだけど、で500匹じゃないしな、いろいろ飛ばしてたしさ、羊がなんだっけ、なんかもうまあいいや、マントヒヒになったりね、まあ、そんなこと一度もないですけど、うわもうやばい。はい、ということでね、もう締めみたいな感じになっちゃった。いや誰々喋りたいんだよ、だだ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 、10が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 
あ、びっくりした。今ね、録画がね、一時停止になってんのかなって、白くなってたから、ボタンが。それでさ、俺が今まで喋ってたのがさ、えぇーってなったらさ、大丈夫でした。あの、皆さんもね、数えるのはやめましょう。頭がね、ちょっとね、ふわんふわんしちゃうんでね。皆さんもね、まあ今日あったこと話すか。7分経ってっていうね。いや、どんだけ敷居高い動画なんだよって、ね、7分経ってようやく、じゃあ今日あったこと話すわっていうね。まだ今日、まだ6月14日の7時30分ですけど、まあ、27分だけどね、27分32秒ですけどね、7分、7時27、あ、こういうのやめよう。本当に数字数えるのがちょっと今トラウマ、うまいトラウマ、教えてください。はい、何も面白くないです。死んでください。人権を剥奪します。嫌だよね。近い未来さ、つまんないことばっか言ってると人権剥奪されたら嫌だよな。俺なんか真っ先に剥奪されんじゃん。やめてくれよ。なあ、その代わり10億円あげますってね。うん、でも人権ないから10億円も、お前人権ないんだからお前の預金なんか奪ったっていいだろって言われそうなんでね。意味がないね。あ、でも、あ、じゃあ人権あげます。お前人権ねえんだからあげねえよって言われるかもしれないね。怖い。ほんとそれは怖いよ。そんなことも起きてもないのにさ。起きてもないものを怖がるなって誰か言ってなかったね。起きてもない未来に怖がってとか。ね。今を生きろみたいなことを言いたい名言がそれだったね。何に笑ってるのかよくわかりませんが、何でしたっけ。僕、肩痛いな。首が痛いのかな。あい、ちょ、ここ痛い。あ、痛いままだ。うんち、ブリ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 、うんち、ブリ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 、うんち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 ね、パッハッベルカノンかと思ったらあっちそっちだった、クイーンのあれだったっていうね。ごめんなさい、あの、わかんないんで、あの名前が、あれの名前はわからないんで、あれとさせてもらいます。許可取んなくたっていうの、どんだけかかんで時間。
いちいち許可を取って一回動画やめて、動画のコメントを見て、あ、もらった、じゃあまた続きやろうってなったらどうなっちゃうんだろうな。へいこ来て、あクリア朝日が家で冷えてない、ここかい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 かなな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 、クリア朝日が家で冷えてる、心ウギウギワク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 ワパッパラレイヤー。いやることはわかってる、わかってる、わかってない、わかるわけないでしょ、やることわかりません。肩をね、縮めたら肩こり治るって聞いたんですよ。治るわけねえよな。どういうことだ。もういいや、大きな声出すのやめよう。みんながね、びっくりしちゃうもんね。みんな舐めすぎで。舐めてませんけど。ねえ、舐めてませんけど。ああ。ニコニコしてますよ、皆さん。クリア朝日が家で冷えてる、心ウキウキワクワク、なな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 、クリア朝日、クリア朝日が家で冷えてる、心ウキウキワクワク。パッパラレイヤー、やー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 、パッパラレイヤー、いやパッパラレイヤー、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 パッパパッパラ、デデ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 、いいね、鼻くそをジリホジンホンホン、ジリホジンホンホン。これが朝日が家で冷えてますよ。家で冷えてるんだよ、もう家で冷えてるからさ。未成年がさ、クリア朝日の CM 歌ってたらなんか怒られそうだよね、なんか。うん。なんか怒られそう。未成年が歌っていいのかってね。うるせえよ、そんなんないか。なんかクレーム思考すぎるんだよね、俺の。うん。クレーム思考性なんで、単一思考性みたいに言わないでよ。うん。いや、なんで今小さい声で言ったかっていうとね、単一思考性っていうのかな。あれを単一思考性と呼ぶのか分からなかったから。一
痛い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 。あれ。うわ。考えたのは頭じゃない、決めたのは胸の奥で、ブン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 。いや本当にヤバい人みたいになってんね。これだけ見たらヤバいよね。これだけってこれしかないでしょ、ね、どれを見ればいいのって他にって話じゃん。ここになんか2カメ3カメ4カメ5カメ、あ数字数えるのやめろって言われてるんだよ俺の心の中にいるドクターに。今ストックかかってるからさ、ね、溜め込んでどうすんだよってね、ちょっと溜め込んでどうすんだよっていうのはちょっと変えようかな。ビャビビョンビビョビンビャビョンね、本当にいいね。あべビャイビョバビャバババレバビョビャビビャビャビャビビュビビバババビョビャビボビビバイビビョビャビャビビバビビビョナビョバビョビビボバビョビョボボビョビョビョバババッ。はい、やめよう。そうだ、今日散歩の話しようと思ったんだよ。1時間散歩したよ、それだけ。これで終わりにしてもいいんだけどね、ね、それだけって言って終わったらね、いいよね。終わればいいんだけどな。いや終わればいい、いや終わればいいじゃん。いやこれ難しいな、これもこれめんどくさいよね。いや普通に YouTube 編集してさ、ここら辺に顔作ってさ、終わればいいじゃん。そうだな、なんかそこそこいいパペット欲しいな。パペット、俺もさ、あもう相方がいないからパペットにするわ。俺がもうガンガン口開けながら喋って、お100均のねやつ、100均のくせに200円のパペットがあんで、だからパペット、パパ飛んで調べないと。急にね、なんかね、ダイソン声やめて、まあで水声はやめて、声ください、9声ね。声鼻みじゅるじゅるみじゅるじゅる合わせてじゅるじゅるみじゃな。あーただまだれ、パペットマペットだっけ。ただいま考え中、パメットパペット、ただいまただいまただいま考え中、ただいま考え中、ただいま考え、ただいま考え中、ただいま考え中、ただいまただいまただいま考え中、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 ただいまただいまただいま考え中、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 ただいまただいまただいま、ただいま考え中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 、
ただいま考え中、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 ただいまのさぬー、さぬー、考え中流。ただいま考え中。声を痛いって言ってるのにさ、それ言うのやめようよ。喉が、喉をいたわってやれよ。パペットってやったら、エンタの神様が出てきた。すごいね。全部やってんだ。320円で。2018年3月24日放送分って。でも、エンタの神様ってさ、コントさ、なんか見たことあるやつばっかで、昔のやつばっかだから、なんか、見る意味がわかんないっていうかさ。ね。すごい口悪いけどさ、全部が新しいわけじゃないじゃん。なんか見たことあるなーってのもあるから。なんか意味わかんないよね、あの番組。口悪っ！うわー、すごいな。口悪いな。びっくりしたよ、俺も。なんか、ビギーンって、いや、ビギンはダメだよ。ビギンはそれ違うじゃん。ビギンは違うよ。まあね、ビビッとくるようなね、パペットがないんですよ。自分で作ろうかな。もう、いや、技術がないな。あ、技術買おうっと。ね、いつの時代だよ。なあ。いや、未来の話ね。いつの時代だよって、もう、昔のこと言いがちだけど、いつの時代だよって言って、未来のこと話そうとする人。ね、でも絶対あると思う。技術買おう。あー、50万円かーって、ね。安いな、技術。パペット作る技術50万円って。でも、ピンポイントな技術っていうのは安そうだよね。でもなんかその縫い物みたいなのもすごい高そうだよね。めちゃくちゃ。うん。びっくりするよな。技術買おうっていう。まあそういう時代も多分来るからね。うん。そうだったら悲しいな。でもだいぶ高そうだけど、なんかピンポイントなもんはね。なんか。ピンポイントなもんしか作れないんだったら、でもいいだろ、技術買ったって。技術を買っちゃうよ。ただいま考え中、ただいま考え中、ただいま考え中、ただ。え、子羊のティミーは54円かかんだ。このタイトル、現在ご利用いただけません。54円って書いてんのに。すごいある程度嫌がらせだな。どれなら見れんの？でも54円って書いてある。54円。子羊のティミーね。うざいけど好きだよね、みんな。子羊のティミーは。うん。いや、ティミーって言葉、覚えたての人がティミー連呼する現象をするのをやめてください。でも、子羊のティミーって言われたら、子羊のティミーって言いたくなるよね。俺は知ってましたよ、みたいな風吹けるからさ。54円ってなんだよ。あ、びっくりしちゃった。え、なんで54円なの？怖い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 。でもそんな怖くないけど。なんで怖くさせようとしてんだよ。あ、かゆい。いや、はじまと言ったら動物なんだろうな。豚かな。ぶっ殺すぞ。マジで。ああ、ぶっ殺すぞって言っちゃった。今は言論の不自由な時代にぶっ殺すぞと言ってしまうと規制されてしまう。いや、マジ、豚とかさ、いや、太ってるからだけどかさ、聞き飽きたんだよ、そういうのよ。ムカつくよな。お相撲さんとか、え、相撲部ですかって言ってくるやつに。マジなんか画鋲ハンドで、うらーってやりてえな。どっこーいって言っても、春馬富士アタックか。なんだっけ、あれあれやりたいよね。ムカつくよね。太ってるだけでお相撲さんってもうさ、はあ、そうですね。はい、相撲部ですよって言ってやりんの。はい、どすこい、どすこいーって。いや、この手は卑猥だな。うん。え、どすこい、どすこいって、やればいいんだよね。え、どすこい、どすこいいやー、でもこんなことをね、学校でやってたらね、うん。浮いてたね。うん。いや、浮いてたよ。元から。もう前も浮いてたわ。今もっとおかしくなってんだよ。どすこい、どすこい、これでいいですか、スモーブですよ。おにゃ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 って。これさ、やったら先輩引くだろうな。え？ってなるよね。おにょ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 って言い始めんだよ。後輩が。
いや、後輩、いや、お前みたいな後輩を育てた覚えはないぞみたいなね、気持ち悪いこと言い始めるかもしれません。この引き声ね、痛い、喉にダメージが来る。あの、あるじゃん、咳をするときに、っていうの、っていうのあるじゃん、みたいなのあるじゃん。それやろうとしたらなんかね、なんかになっちゃったね。表現を怠るな、比喩を怠るな。すごい厳しい先生だ。何に厳しいか分かんないけど、まあ僕に厳しいんでしょうね、今この限られた情報の中では。何が限られた情報の中でよ、いっぱい情報あるだろ。ちょっとよく分かんないっす。よく分かんない。お、ドラゴンがいた。から今かげじゅうらんぴゃんぴゃん、ルーワーラルーレル。あ、つば九郎だ。ドゥワティリティリタンデレドゥル、恋は時々叶わない、アタックするんだ後悔する、ルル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 。うんちーぶりぶり、うんちーぶりぶー。ちょっと笑っちゃうな。まあ、なんとなく CM の後で、何が CM の後にあるか分かんないけど、なんとなく CM の後で、テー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 、まあ CM ないんですけど、まあ昔はね、僕 CM やってましたよ。 CM の後でって言ってね、なんかポッカレモンの商品紹介とか挟んでましたけど、っていう、これが CM なんですよね。うん、今のが CM でした。羽島恭志郎のチャンネル紹介っていうね、 CM でした。騙された、これこそね、必ずあなたは騙される。ここまで見てくれる人いねえよ。なあ。27分くらいまで見てくれる人いねえよ。あなたは必ず騙されると思う。自信はないけど。うん。俺が騙されたんだからみんなだって騙される。あ、全然 M 字ハゲにならなかった。M 字になりてえな。なりたくねえよ。そんな願望ありませんかい？キューティクル全開、ウマヅラです。おしゃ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 。まあキリンのパペットがいるからね、だからあいつを探して使います。耳くそほじりじりほじんほんほん、ただいまただいまただいま考え中、ただいま考え中。クズ人間ぼっち大学生 YouTuber が、
んちぶりぶりうんちぶりぶりぶうんちぶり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 うんちうんちぶりぶりぶりうんちぶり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 うんちぶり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 モリロロロンダーデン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 ノルンワットナイガンダラーデンデンベクーです。ケゲのハローサドドドドドドウェイヨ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 ウェイこれ流行らせてこう。いやパクリって一目瞭然じゃん。一目瞭然じゃん。いやなんで強調していったんだろうね。羽島清志郎は何を伝えたかったのか徹底検証してみました。っていう動画がね、後に出てくるよな。未来のファン、今のファンにそれくらいねアクティブな人はいない。でも俺の動画全部一つ一つに徹底検証してみたみたいな指令してくれる熱心なファンは欲しいよ俺は。すごい急に端に行くっていうね。だから羽島清志郎の考察チャンネルがね3000、あそれは言い過ぎだな、ま、5個欲しいな、うん、だいぶ欲張りだな。他の YouTuber でもそんないないのに。まあいいや。なんかため息ついちゃった。はい、ということでね、あれもう30分になったんで終わりません。スマホジリホジンジンジリホジンジンしよう。ジリホジンホンホンジリホジンジンホンホンジリホジンジンホンホンジリホジンホンジンジンホンジンジンホンホンジンホンジンジリホジンジンホンホンホンジンホンジンジンホンジンホンしよう。ジリホジンジン鼻くそジリホジリホジンジンジリホジンホンホンジリホジンホンホン。ここまでやればさ、鼻くそはほじれませんっていう人いないでしょ。鼻くそはジリホジンジンホンジリホジンジン、え、鼻くそはジリホジンホンホンジリホジンジンホンホンジリホジンジンホンホンできませんっていう人なんてね出てこないだろうもん。鼻くそジリホジンジンホンホンジリホジンジンホンホン、なんかねコカ・コーラクリアよくわかんない味だよね。みんな大好き、みんなが大好きな羽島だよみんなだってさ、ちゃんちゃん。いや人生に幕を閉じようとすな、すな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 ななななな、人生に幕を閉じようとすなななななな。よしこれにしよう。まあ、パクリだな。はい、ということで、あのね、見たい動画が出たんで一旦やめます。じゃあね、本当に皆さんも今動画撮って7時53分、もうみんな学校行ってるよね。学校行く人もいると思う。頑張って、あ、頑張らなくていい、頑張らなくてよかったんだ。やり過ごしてください、ほどほどにね。本当にやっぱね、学校なんで頑張らなくていいと思うんですよ。だってそんな強制的に行かされてる場所なんでね。まあ強制的に行ってでもね、頑張るっていうのもね、うん、頑張りたいことだけに頑張ればいいと思うしっていうね、クズの考え方でした。まあね、ほどほどにやり過ごしてください。お仕事の人もそうですよ。ね、お仕事ってね、まあ、楽しくてやってるなら別ですけども、まあ、そんなね、お金が生活をするためにやるんだったらね、ほどほどにやり過ごして、ね、手抜けるとか手抜いてください。はい。ね、ほんと、あとなんだ、お仕事、病院、病院って出ちゃった。なんだ、学校行ったよね。あとなんだ、ニートのみんなもね、うん、眠かったら寝よう。俺はね、多分寝ない、今は。はい。ということで、羽島清志郎でした。って言ってね、すごい。ね、すがすがしく終わろうとするよね。うん、終わり良ければね、終わりよしって言いますしね。終わり良くたってね、全部いいわけじゃねえんだよ。
終わりよければ終わりよしということで、アザシタディザスター、ベベベベベベ。